左がリフトなんやけど、右降りてもいいかも。右に降りてもいいかも。結構ここなってる。あー、びっくりした。あんたが回してる。あんな奥やと思う。こっちのコースからここ降りてたのパウダーやなと思って。なんか探してはる。